そういう地味なチームでビルドアップめちゃくちゃいいなと、これ本当にいいなっていうのがラツィオ。ラツィオが超いいわ。今日始まる前までパリ・サンジェルマン見終わってからラツィオ見てたんですけど、本当ね、その原則がしっかりしてますね。一個だけちょっと修正したいというか、ここ直ったらもっといいっていうのはあるんですけど、まあ相手もね、スペツィアとエンポリで、戦力的に全然、勝ってるっていうのはあるから、勝ちやすいんだけど、それでも 3-1 と 6-1 ですからね。ラツィオの今言ったみたいに、ボール持ってる人に対してどのポジション立てばいいとか、そういうね、瞬間的なポジショニングだったり、プレパ、おとりのパス、プレパレーションパス、布石のパス。このラツィオ、こういうふうにね。相手の守り方にもよるけど、まあ、こう4-4とかで守ってる状況で、ここで7ミッションこう立つけど、一旦ここ入れて、ここ収縮させのワンタッチで戻して、こっちで次の鎖入れみたいな、これの、まあボード上でやると簡単ですけど、これってなかなかやれるようでできないんですよ、サッカー。それを当たり前みたいにやるし、あと相手からボール奪った瞬間とか、ワンタッチで逃げるのがめちゃくちゃうまいから、カウンタープレスがはまらないんですよ、ゲームプレスが。はめようと思った時にトントントンってもうパス繋いで前向きの選手ができるまでワンタッチでどんどん繋いでって前向くみたいな。ラツィオのサッカーとかは 3-4-3 こう可変してこうでこうでこうでとかじゃないんで、ちょっと語りにくいかもしれないんですけど、でもなんかすごいこの技術を高めるときにどこのポイントを徹底して やればボールが繋がって相手を支配しながら前進するサッカーになるのかみたいなのがすごく出てますね。だウィング張っててサイドバック中入ってきて被災の得点とかあったんですけど、あれとかもサイドバック上がってって攻撃的ですね、だけど終わりそうなんだけど、ちゃんとサイドの高い位置の選手が幅取ってて、そのスペースのところにサイドバックが入れる構造になってて、そのサイドバックにボールが届くように、低い位置にいる中盤の選手がちゃんと相手のボールホルダーに近い選手の斜め後ろ、ポイントのところにちゃんと立てているっていう。ラツィオはめちゃくちゃいいですよね。